り返し連絡します。小学4年生および小学5年生男子の組手に参加される選手は防具を持ってでもいいので選手会場に集合してください。小学4年生および小学5年生の組手の部に参加される選手は選手会場に集合してください。